はい、レオンチャンネルです。ゼロワンの超全集情報来ましたので、見ていこう。てか今年は一般発売なくって、なんか特別版の、小学館のテレビくんの公式オンラインサイト限定の特別ボックス版があると。去年のジオが王様ボックスってやつがありましたが、要はこれに相当する。それはね、普通にアマゾンとかでも買えましたけど、今年はそういう販売方法じゃないと。ただ定価1万1000円は変わってませんね。税込み送料込み1万3000円です。初回限定仮面ライダー01超全集秘伝ボックス予約スタート。レガシーテレビくんさん完全限定となっております。でもいつもその、おもちゃとかいろいろつかないバージョンの普通のシンプルな超全集のみのやつがありますから、多分そっちは普通に一般販売されるんだと思いますけど、書いてないかな。メモリアルな豪華仕様、ゼロワンファンは見逃せないぞ。まずはシンギュラリティに達した二人のキュートな姿を一冊の写真集に、イズ・シェスタ写真集、なーに買うわちょっと客引きがひどいな。去年の高岩さんの写真集もやばかったですけど、すっごい良かったんだけど、エグゼイドのね、ポッピーの写真集とかもかなり良かったので、今回はダブルヒロインと。もう、終盤のね、シェスターと副社長の信頼関係良かったですよね。ただシェスターって、シンギュラリティに達してたっけ？てかこの二人、シンギュラってる感じがあんまなかったんだよね。特にイズに関しても、まあ、ちょっと死の直前とかはなかなか感情的で良かったんですけど、一応シンギュラリティに達したねみたいな風に言われてますけど、そこから特にね、感情の変化はそこまで激しくなかったもんね。イズシエスタ写真集か。これはいいですね。てか、サイトの画質もうちょっと良くしてほしい。ドレス姿、そしていつもの秘書の姿で、なんと、お遊び5番勝負。もう5番勝負トラウマだからやめてほしい。もうね、お仕事5番勝負はね、いろいろね、いろいろでしたね。いろいろあれでした。勝ったのはどっちだ？続いて、滅亡人ライネット写真集、家族の肖像。おー、なんか今年は、要はこっちで、僕サイド的なお客さんを引きつけて、で、こっちで、ちょっとまた女子的な方のファンを引きつけるみたいな内容になってるわけ。てかジンとかもさ、あれだもんね、ファイナルステージで特別枠で別で写真ブロマイドみたいなの発売してますもんね。人気すぎて。彼らがもし本当に家族だったら、滅亡人来の4人がどういうこと？どういうコンセプト？そんな4人のみずみずしい表情、そんな4人のみずみずしい表情を捉えました。マニアックだな。もうテレビくん限定みたいな感じで、より、もうコアな内容になってるわけね。もちろん、4人の他では見られない超かっこいい姿も。なるほど。あ、最終回後のウェアになってる？滅びとか。そして、何？デラックス、そう、僕的にはね、デラックスアイテムとか、ソードとかを期待してる。あ、ソードはあれだ。ジオさんがもう解禁してたね。01のシューティングルフね。デラックス、ブランクヒューマギアプログラム付き。あ、へえ、すげえ。ここでブランク？ブランクってどんなやつだったっけ？あれ出たっけ？ブランク。アストロノーツ。あ、待って。ブランクプログラム付きなのに、各音声が入ってること、入ってるってこと？各音声が入ってるってこと？あ、絵柄がまだ表示されてない。あ、違う。黒塗りなのか？これがブランクってこと？ええー。そうなの？写真は劇中のものです。多少異なりますので、商品と多少異なりますのでご注意ください。え、どういうこと？ブランクでここ真っ黒だったら結構寂しいんだけど。でも、ほら、オクレルとか、カーペンター、あ、すごい！セレクタリー、イズとか、あ、なるほどね。ホッパーブレードの善意のデータを入れるシーンだ。24の名シーンを再現しよう。あー、なるほど。あ、これめっちゃいいじゃん。イズ、アストロノーツ、カーペンター、ドクター、リアルター、セキュリティガード、ロイヤー、アクター、寿司チーフ、ポストマン、カートゥーニスト、フェスティバルエンターテイナー。ああ、なるほどね。いや、ちょっと24はもう一回見返そう。そうか、ホッパーブレードのエピソードね。印象的でしたもんね。で、これがジオさんのブログで載ってた、ソード01シューティングルフ。
劇中に登場しなかった幻のフォームがボックスで立体化実現。今回もまあマニアックな騒動かな。まあ前回もビビルのゲイツを騒動とデラックスウォッチにしてましたから、それもコアっちゃコアだけど、今年も変わったところで騒動来ましたね。さらに、あ、かわいい秘伝インテリジェンス T シャツ。何を？これはいい。で、初回限定生産、仮面ライダーゼロワン秘伝ボックス、本体価格11,000円、送料込み13,000円だそうです。30日、11月30日までにお申し込みいただいた場合は21日までにお届け予定。それ以降も順次お届けします。で、あ、書いてある全部。ゼロワン超全集、ボックス限定表紙バージョン、うん。ブランクヒューマーディアプログラズキーデラックス、ソードゼロワンシューティングルフ、全ライダー全フォーム、大特殊ドデカポスター。これ、ジオでもありましたね。イズシェスター、キュート、写真集と68ページだって。で、滅亡人雷、写真集。ちょっと、ザイヤ組と、主人公どこ行った？Rとどこ行っちゃったのよ。秘伝インテリジェンス T シャツ、L サイズ。これは、秘伝インテリジェンス T シャツは本当にガチで着れそうでいいですね。そして、あ、そう、テレビくんの方の公式にも、書いてありましたけど、一応数はそれなりに用意してあるので、速攻で完売ってならないとは思いますけど、早めにポチってねってことみたいですね。ってことで、なんか、しかもあれですね、解禁直後はちょっと送料でごたごたしてたそうですが、今は治ってるそうなので、じゃあ僕はこれ買います。あ、なんか、ジンの写真がある。はい、ナキ。おー、イズ。鶴島さんとイズほんと別人みたいですよね。全然違う。ブランク。ブランク、ブラックなのかな？でもこの時点でこの画像出すってことは、こういう感じで仕上げるんでしょうね。はい、親子。滅び。イカズチ。そして、あ、この二人のこの画像いいっすね。あ、シェスタかわいい。ヒデンティ。こんなところか。もう1ページ目がジンだもんね。ちょっと、個人的には、アルトの姿がないのが、寂しいけど、まあ、いっか、買おう。はい、レオンチャンネル、仮面ライダーゼロワン超全集、ヒデンボックスをプチりました。でも、パッと情報を見た感じ、このヒデンボックスの方は、テレビくんさん限定は、この限定版わかるんだけど、おもちゃとかつかない、ただの超全集、シンプルな。あっちの方は一般販売するとかどうかっていうのは書いてませんね。するんだよね、多分普通に。2,000〜3,000円ぐらいで。ってことで、このリンク下に貼っておきますので、詳細はそちらからご確認ください。今年の超全集もなかなか盛りだくさんで、写真集系楽しみっすね。以上、初回限定版仮面ライダーゼロワン超全集秘伝ボックスのポチりました動画でした。